まあ、最終的には2対1という形を作ったのだと思います。ヒーローインタビューです。今日見事なピッチングで白星を飾られましたエース摂津投手です。ナイスピッチングでした。ありがとうございます。まず摂津さん、9回の裏ノーアウト満塁の場面がありましたけども、どんな思いでベンチから見つめていたんですか？いやもうね、後ろのピッチャーはもうしっかり抑えてくれると思ってたんで、もう信じて見てました。まさにエース摂津投手の先発から始まった試合なんですけれども、ご自身のピッチング振り返ってください。今日大事な初戦、どんな思いでマウンドに向かったんでしょう？そうですね、やっぱりいい形でね、チームが入れるように気をつけました。8回無失点という内容でしたが、ご自身では今日のピッチングどう振り返りますか？そうですね、要所要所はね、あまり良くないところもあったんですけど、なんとかね、8回まで0点に抑えれて良かったです。特に8回はワンアウト1塁2塁のピンチで中島選手を迎えるという場面もありました。あの場面はどんな思いだったんでしょう？いやもうね、開き直ってキャッチャーのサインね、信じて投げました。さあ、瀬さん、これで大事な初戦を取りました。チームの雰囲気もいいと思いますが、どうでしょう、そのチームの雰囲気というのは？いやもうね、ずっと、雰囲気はいいですし、またね、明日頑張って、絶対勝てるように頑張りたいと思います。瀬津投手自身は明日登板ないかもしれませんが、全国のホークスファンに向けてチームを代表して一言お願いします。そうですね、本当に今日もね、たくさんの応援ありがとうございました。明日も絶対勝ちます。応援よろしくお願いします。見事なピッチング、瀬津投手でした。放送席どうぞ。瀬津は8回を投げて球数119球、ヒット4本、フォアボール1つ、ゼロボール1つ、奪三振5つ、まあ、シーズン中と同じように打たせて取る見事なピッチングでした。